女子から告白された男子は狼くんだった場合、赤い風船を手放す。これはいつものルールだよね。はい。狼くんではなかった場合、赤い風船を一番好きな女子に渡し、顔を出して気持ちを伝える。男子から赤い風船を受け取った女子は、狼ちゃんではなかった場合、告白を受けた後、赤い風船を男子へ返す。ああ、また渡すみたいな。はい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 。狼ちゃんだった場合、告白を受けた後、赤い風船を手放す。うわー、もらった風船を手放すんだ。切ない。